景色が乾杯。乾杯。景色はまるで天竜人です。ね。桜チップ。ちょっと割れてしまう。若干斜めだからな。若干で。割れてしまうかな。このまま煙が少し出るまで待ちます。お、煙が出てきた。じゃあ蓋しようか。蓋をして。ちょっと弱火にできないからな。これ自体が弱火だから。ということで10分から15分。はい。おお。めっちゃいい色。出来上がりました。素晴らしい。いただきます。食べください。うんまっ。これもいた。ベーコンいただきます。うんまっ。いただきます。オールドウイスキーですの10年もの。いただきます。うん
ったよ。あ、石があるね。よし。ごめんね。お、このぐらいにしとこう。危ない。危ない。でも本当いいねこれね。思ったよりいいし。スイカ素晴らしいね。で過去もやらなきゃいけないし、今もやらなきゃいけないし、忙しいんだよね。写真撮らなきゃいけないし。もうとりあえずそっちここあれですよね。撮影終わったんですかね。うん。すり崩しちゃうもう。もういけますね。いけるはず。これも取っとかなきゃ。横取りで取っとこう。頑張りね。豚バラです。
石鹸のいい匂いがする。お、いい感じだね。火力が備長炭は強いですね。違うね。上がる上がる。よし。出来上がりました。ちょっと焦げなんかありますけど、いい感じです。いい感じです。やばい、割れた。熱い。この高低差、この高低差をすげえな。いや、熱い。
鉄板いくらでしょ。2000円ぐらい。あ、安いね。今5000円でいきました。まず。2回ぐらいしか使ってないですよ。買ってからもう1年以上経ちましたけど。1回ジンギスカンを食べたくて。やっぱうちの実家にもあったけどさ、やっぱり。美味しくないなと。そう。羊の脂が苦手な人はダメだよね。臭いっていう。臭い。でもね、分かったんですよ。北海道でしか食べれないのは分かったんですよ。北海道のジンギスカンはうまいんですよ。油が違うから。あとはもう全然ダメ。手で取ってるの前を遠いのこう見るから。でもニュージーランド産のラムだったら匂い少ないですよ。いや、それでもダメでしたね。なんだろうな。産地は産地出す。まだ焼けてないですけどね。産地とサムギョプサルの素。これ焼く前につけろって書いてあるけどいいのかな。いいっす。いいの。なんかそういうのはネットで見たことないです。はい、結局だって産地にさ、ちょんちょんでつけるんですよね、それ。まあそうだけど肉に味付けなくていいの。これでよ、回ってくる。サムギョプサルなのか。豚バラのキムチ焼きに入れる。かけ鍋バーベキューをこれでやっておきましょあ、本当。う。バーベキューの時に作るやつ。あ、下味調味料が別だった。別だとは思わなかった。まあいいんじゃない。振りかけるんじゃない。粉でしょこれ。女の子だけのグループでもいれば引っ掛けで食ったりとかね。そんなのもいないだろう。いやですね。ね。山って結構いるんだけどね。夫婦かファミリーがいいです。女の子だけじゃなくて、そんなにごと店舗は来ない。最近問題になってたらしいよね。なんかね、ナンパするからそれが嫌なんです。それはそうだよ。でそれがマナー模範だからもう女の子来ないんですよ。そう。やからが来るようになっちゃったせいなんですよ。そんなことそんなことない。もう食べれるんだよ。あとはでもう食えますよ。いいね。気をつけてね。はい。いい感じ。難しさ。20枚かな。何枚だ。あと残り3枚。入ってないですね。うまい。
ピーマン焼けたよ。帰るとことか写真撮ろう。最後ムービー撮った方がいいかな。